僕はテレビ。おやかべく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 。カバくんちゃうちろ。かばく。そう。おや。そう。どこ行くの？パパだよ。一緒に行こう。それじゃあ僕は寝ててよ。中に乗せてくれるんだ。行ってもいいよ。いいともいい。いいともいいとも。僕は近頃ってたね。僕は近頃って。おや、お肉。そうくん。どこ行くの？カバくん乗せて。どこ行くの？パパだよ。一緒に行こう。それじゃあ僕は乗せてよ。そうこっちこっちでね。僕は覚えてる？おやかべく。おやそうくん。かばくん乗せてワニくん乗せて。どこ行くの？パパだよ。一緒に行こう。それじゃあ僕も乗せてよ。どうぞ。食べたいで。話変わってる。池の中に落っこちた花やね。カバくん。ワニくんやね。カメくんやね。カメくんここにいますね。今日はいい天気。ゾック。ごきげん。おしまい。上手に読めた。チブチブやし。ベジベジベジ。